さあ続いての質問です。前から気になっていたんですがという書き出しなんです、うん、すみません、ひょっとして周知の事実かもしれませんが、どうしても気になることがあるので質問します、はい、三上丈晴さんは三上丈さんなんですか。気になって朝まで眠れません。ぜひ教えてください。よろしくお願いします。大問題ですねそれは。まさかヤタガラスに止められていたりしてという。お夜も眠れないほど。うわ、その方は女性でしょうか。あ、いや男性のようですね。なるほど、もうなんて言いましょうかね、こういう例を言いましょうか。昔月光仮面という番組があったんですね、はい、僕が小学生の頃ですけど、うん、もうそれはあの名探偵岩井十郎というのがいて、でまあテレビの中では岩井十郎が月光仮面であるということは周知の事実なんですね、あとスーパーマンっていうのが、まあ、ご存じの通り、まあ、映画でも、ね、アニメでもなってますが、クラーク・ケントという新聞記者がスーパーマンであるということは周知の事実ですね。あ、そうですね。でもなぜかドラマの中ではわからないという設定になっています、はいはい、まあそういうもんでしょうか。あ、そう、これが答えです。でも最近はもう彼はもう居直りましてね、ええ、そうなんだっていうことをなんか言ってますからいいんじゃないですか。もう俺は随分こうごまかしてきたんですけど、もうごまかしきれません。もうというのは三上氏がどっか講演会やった時にその司会者の方がもうバラしちゃったんですね。あ、そうなんですか。で司会者の方が聞くと三上さんが行っていいって言ったって言ってるんですけど、もうこれも羅生門の世界で、もうだからまあなんて言いましょうか、まあ、僕はまあそうじゃないかなと思います。僕もでもこれは断言しちゃいますと、もう夢がなくなるでしょうから、はい、まあ、早く寝てもらって夢を見てもらうということでいいんじゃないでしょうか。すっきりされたでしょうか。まあ、80% ぐらいすっきりしたかもしれないな。まあ、少なくとも飛鳥記憶が否定しなかったということで。なるほどですね。そこがポイントのようです。いやまさかこういう質問来ると思わなかったな。さあ続いての質問です。先生、数年前のベンチャミンフルフォード氏のブログに、うん、秘密結社ヤタガラスが動き出したとありましたが、うん、この件について飛鳥先生は何か情報をお持ちですか。フルフォードどれぐらいの情報を持ってるのかな。そこが問題なんだよ。で彼が言ってるヤタガラスというのがどの次元のヤタガラスかが問題、例えばカラス線ぐらい。